それではね、教科書にある自我不和合性について、自我不和合性、ね、どんな現象かっていうと、自我っていうのは自我受性のことです。そして不和合性っていうのは、まあ、できない、起こらない、ね、そんな意味です、ね、自家不和合性、自家受精できない。どういう意味かっていうと、例えば、ね、お花があって、がおしべ、これめしべで、おしべから花粉が飛んで自分のめしべにくっついてしまう、受粉してしまう、ね、そして子孫を残す、ね、自分の花粉で自分の花粉と受粉して子孫を残すことを自家受精って言います、ね、自分の中で受精してしまう、ね、自家受精って言います。だけどこれができない仕組みがあるって言うんですね。どういう仕組みかっていうと、めしべの遺伝子型が、メシデを構成する細胞の遺伝子型が S1、S2 だとすると、これ、植物だって相同染色体を持ってるわけで、その相同染色体の相同染色体上に S1 って遺伝子と S2 って遺伝子があるって意味 ね。 S1、S2 の遺伝子をメシデが持ってるときに、もちろん、おしべを構成する細胞の遺伝子型も S1、S2 で、でそこから原数分裂が起きて、どっちか1本が入るんだね。どっちか1本の染色体が花粉の中に入る。これ花粉ね。花粉。で、花粉ね、どっちでもいいんだけど、例えば花粉ね、S1 の遺伝子が入ったとしたら、S1 の遺伝子が入ったとしたら、この S1 と、めしべの細胞の S1、同じものだとすると、こっから花粉管が伸びないとか、子孫を残せないような仕組みが働くって言うんですよ。それが自我不和合性です。あれ、それ待って、お前ちょっと待って、花粉、お前その花粉待って、って、私の持ってる S1 とあんたの持ってる S1 これ同じじゃねって、あんたはダメね、あの子孫残しちゃいけませんっていうような仕組み、それが自我不和合性です、ね、自我受精を防いでるんだね。例えば別の種類のね、似た種類のお花、ね、別の系統、ね、別の系統から飛んできた、例えば S3、ね、S3 なんていう S1 でも S2 でもない遺伝子を持った花粉だったら、これは受粉できるんですよ。だけど同じ遺伝子を持ってる花粉はダメ、あの子孫を種を残せない、ね、こんな仕組み、それが自家不和合性です。もちろんこれトレードオフな関係ですよ。トレードオフっていうのは、あちらを立てればこちらを立たずの関係です。自家受精できないってことは、確かに遺伝的な多様性は保たれる、ね、違う遺伝子をなるべく取り入れる仕組みだから、遺伝的な多様性は保たれる、ね、自家受精ばっかりしたら、ね、すごく単純な遺伝子しか持たない生物ばかりになってしまう、ね、遺伝的な多様性を保っていろんな遺伝子をたくさん混ぜこぜして、でいろんな環境変化で一気に絶滅なんてことがないようにしてくる、ね、それが自家不和合性の目的なんだけど、あちらを立てればこちらが立たずの関係、あちらを立てればこちらが立たず、ね、トレードオフのような関係もあって、自家受精っていうのは一番簡単に子孫を残せる方法なんですね。自分の花粉で受粉して子供を残すんだから、こんな簡単なことないですよ。鳥に運んでもらうとかね、虫に運んでもらうとかめんどくさい、ね、自分で花粉を吸って受粉して子供を着実に残す、子供を残すっていう点ではすごく、自家不和合性は不利に働くよ ね。こんな風に、それぞれのメリットデメリットがある中で、こいつは、ね、確かに鳥に花粉を運んでもらったり、ね、遠くから花粉を取り入れなきゃいけない、ね、そんなめんどくささはあるけど、遺伝的な多様性を保つために自家受精はちょっとやめましょうっていう戦略を取ったんだ ね。あのお気づきの方もいると思いますが、あの東大のテーマだよね、あの東大の去年の東大の問題のテーマだよ ね。あのしっかりね、自家不和合性って、ね、もう一度強化して確認しておきましょう。